いやあ、刹那圭介だよ。皆さん、暑い日もちょっと毎日続いておりますが、もうその暑さにも負けずにやっていきたいと思いますよ、実況。箱庭の歌。さて、今回は前回のパートでね、面白いところで止めたんですよ。だから序盤からクライマックスみたいな感じですよ。ちょっと、コメントの画面をちょっとずらして。そうですな。星座。そう。そうか。正座してるのか。よっしゃ、前回のおさらい。まあ、前回、イーナレンジさんのおっぱいが大きいという話が盛り上がってましたね。貧乳の人にとっては大ダメージでしたね。ごめんね。そして、ラストに、小鳥さんを見かけた涼介は、小鳥さんの元に走っていきました。青春です。今回はそこから。小鳥さん。正門の近くで追いつき、僕は彼女を呼び止める。こっちに向かって、小鳥さんはゆっくり振り返った。何？いや、ちょっと様子がおかしい気がしたから。ん？そんなことない。そう？ならいいけど。うん。沈黙が続くと、すぐまた歩き出そうとするので。あ、あのさ、僕は慌てて話を続けた。何？今朝、イーナさんに話を聞いたよ。敵のこととか、それ以外のことも。そう。それで、もし僕に手伝えることがあればって。ない。素早い否定だったない。あー、りょうすけ、もしかして小鳥ちゃんにうざらかられてんじゃないの？イーナと話したなら、私しか敵を倒せないのも聞いてるはず。それは、そうなんだけど。危ないから関わらないで。こんな話続きだってしょうがないな。小鳥さんはどうやって敵を倒すの？精神にダメージが。即答、即答、即答。顔いぶかしめたよ、こいつ。バッて、バッ。バイやって、バーやって。バーだったら何しようかわからん。小鳥ちゃん、もっと説明欲しい、説明。だから、その、ビシャーって。ビシャーって何？ビシャーって何？なんなん、小鳥ちゃんロッドみたいな、小鳥ロッドみたいな。ムチでもある。ムチプシャーンってなる。小鳥ロッド。すごいな、なんか戦隊もんみたいな感じになってきたな。あ、無知使いよ、戦隊もんね、おらんよ。初めて聞いたよ、そんなん。自分で言ったんやけどさ。怪しい。もしかして。覚えてる。ちゃんと覚えてるから。忘れてない。なるほど。で、本当のところは？内緒にする？うん。イーナにも？わかった。言わない。イーナさんも知らんのじゃ。しゃべるやー忘れた。倒し方忘れたのに、どうやって戦うつもりだったの？記憶喪失って言ったけど、戦い方も忘れたん？やってれば思い出す。多分。呆れて物が言えなくなる。敵の倒し方も知らずに戦いに行くなんて、こっちからやれに行くようなものだ。昨日敵を見て思い出すとか思ったけど、でも思い出せなかった。もしかしてそれで悩んでた？うん。イーナさんが小鳥さんに対してどういう話し方をしているかはわからない。でも、お前一人しか倒せる人間はいない。お前がやらなきゃ人が死ぬなんて言われていたら、どんな人間だって責任を感じてしまうことだろう。自殺行為だよ、そんなの。そんなんで頑張りよったやな。よっしゃー、この刹那圭介はね、
ちょっと変人に絡まれた時の対処法点を教えてあげますよ。簡単です。股間を蹴ればいい。それだけ。わかった、小鳥ちゃん。じゃあやってみよう。涼介の股間狙って、シュー、超エキサイティング。あ、ごめんごめんな、気まずそうにって、気まずそうに小鳥さんをうつむくって、なんか俺が変なこと言うたけん気まずそうにあら、簡単ほうでしょ、簡単でしょ。ただし女性じゃなかったらダメです。女性だったらダメですよ。女性の編集者とかそうおらんと思うけど、男性じゃないとダメなんです。そこだけはちょっと気をつけてくださいねどうにかして思い出すしかない。戦えなくなったら私なんて生きてる意味がないから。え、そんなことない。え、思わず叫んでいた。小鳥さんが驚きの顔で僕を見る。ごめん、大きい声出して。でも戦えなくたって生きてる意味はあるよ。っていうか、みんな戦わなくたって生きてる。意味なんてなくたって生きてるし。だから小鳥さんだって戦わなくたって生きていいに決まってるよ。感動した。感動したよ、涼介。そうやな。戦う必要なんてないんや、本当は。本当は戦う必要なんてなかったはずなんや。けど力を持ってしまったせいで戦うことになってしまったんや。それだけなんや。小鳥さんはしばらく黙って僕の顔を見つめていた。でも戦わなかったら何をしたらいいかわからない。勉強。普通に生きればいいだけだよ。普通なんてわからない、難しい。今の君とは逆だよ。そんなの全然難しくないって。でもきっと当たり前のことが当たり前じゃない彼女にとっては本当に難しいことなのだろう。だったら僕がやることなんてたった一つだけだ。あのさ、これから最多祭の説明会があるんだ。花火の時にちょっとだけ話したけど、僕たちみんなで出店を出そうって決めてて、小鳥さんもどうかな。出たー、涼介、思い人を自分のグループに入れようとしてる、近づこうとしてる。え、一緒に何かすればきっと普通に生きる方法も見つかると思うんだ。それに僕も小鳥ちゃんとの好感度上げれるかもしれないし。まあ僕たちの集まりを普通と言えるかどうかはちょっとわからないけど、まあだからこそ小鳥ちゃんもグループに入れると思うから、ていうか入ってほしいんだ。でもきっと楽しいから、それは結構自信があるから。一番楽しくなるのは僕だけどね。だからた、え、わかった、涼介がそう言うならやる。ああ、小鳥ちゃんが久しぶりに笑顔になってる。まだ笑顔と言ってもそんなにちょっと笑みを浮かべた程度やけど、小鳥ちゃんとしては珍しい。雰囲気台無しだよ、節慶さんごめんなさいね、ちょっとボケ入れたらなるんですよ、こういういい雰囲気でも。そう、そっか、じゃあ行こう。体育館で説明会やってるから。うん。歩き出すと小鳥さんの足元がついてきた。その音は少しだけ、いつもより少しだけ弾んでいるように聞こえた。気のせいかもしれない。でもそう思うことにした。よかった。お夕方や。むーな、なんだよ。やっぱり誘ったー。それはまあ、その説明会終了後、僕たちは本拠地に集まった。小鳥さんを誘ったことに対して伊吹が文句を言い始めたところである。そんなに問題あることかよ。そうそう、別にいい
ね。俺も可愛いと思うが。何をみんなして説明。いずきちゃんはなぜか小谷ちゃんのことが気に入らないようです。終わり説明。むしろ何が問題なんだ、いずき的に。それは言いよどむいずき。っていうか、いずき、なんでそんなに小鳥さんに目くじら立ててんの。ちょっと涼介さん、察してあげて。違う、そんなんじゃない。別に嫉妬とか、そういうんじゃない。え、別に嫉妬とか思ってなかったけど、いずきちゃん、嫉妬って言葉どうして出てくるんや。え、なんかあるん。だったらなんだよ。だから、その…いずきはそのまま黙ってしまう。すると、それまで黙っていたコナミが口を開き、私はイズネーの気持ちわからんでもないの。へっ、そんなことを言い出した。怖いんじゃよ、誰かが入ってくるのけ。どういうこと。ここはここにいる人だとは好き勝手にいろんなことが言えるじゃろ。気遣いなんていらないし、自分で自分の嫌だなって思うところもひっくるめて、ここにいるみんなは私を認めてくれておる。仲間として認め受け入れてくれておる。私にとっては数半分家族みたいなものじゃ。とっても安心できる場所なんじゃよ。だからこそこの輪の中に誰かが入ってくるのが怖いのじゃよ。ああ、そういうのあるね。なんかちょっとブサイクのグループにイケメンが一人入ったらね、大体女子はみんなキャーキャーってそのイケメンばっか見て、ブサイクが、これはちょっと違うな、ちょっと違うな、例えがおかしいな。うん、分かったんやけど、ちょっと俺説明力がなかったな。この場所が今と同じように自分を出し切れる場所じゃなくなってしまうのかもしれないからの。変わらないならそれが一番なんじゃ。お前、中学1年生の割にはやたら大人びたことを読んでないんか。え、なんなんお前。え、いつの間にか精神年齢アップアップしたん。精神年齢の大人の階段登ったん。すごいな。ずっと同じがいいんじゃよ。やめを迎える婿みたいな気持ちかもしれんの。同じことを思っていたのかわからないが、伊月は何も言わなかった。いつねえだって本当はそこまで小鳥さんのこと嫌ってるわけじゃないのじゃろ。ただ怖いだけなんじゃろ。長い沈黙の後、伊月はつぶやくように口を開く。それはそうかも。伊月、だってあの子考えること全然わかんないし、私たちのことどう思ってるか全然わかんないし、すっごい頑丈な壁みたいなの感じるし、そりゃ怖いよ。わけがわかんないもん。泣きそうな顔で伊月はそう言った。そんなに気構える相手じゃないのに。きっとちゃんと話したことがないからわからないんだ。ただそれだけのことなんだ。あのさ、僕が口を開くとみんながこっちに顔を向けた。コナミと伊月、二人の話を聞いても僕は小鳥さんを誘いたいって思うよ。うん、言葉にしても伝わらないかもしれないけど、小鳥さんはいろんなことを知らないんだ。楽しいことか嬉しいとか、そういうのを全部知らない。そういうのは全部記憶と一緒にどっかに行っちゃうんだんだ。僕はここにいるみんなと過ごす毎日がすごく楽しいって思ってるから、だからこそ彼女に知ってほしいと思う。こんなに楽しい毎日があるんだよって。それと僕はめちゃくちゃやさおだってこと。それはないよって顔してる。コナミですらそれでもないよっていう顔してる。アゼユキは何もちんぷんかんぷんな顔をしてる。歩、お前その顔やめろ。
しばらくみんな黙って僕を見つめていた。そして本音は今言った通り今言った通りですよ。要するに涼介いいこと言おうけど、ここの中じゃちょっと下心ありすぎなんですよ。なんつうか小鳥ちゃんとラブラブチュッチュッチューをやりたいよ。ラブラブチュッチュゲームやりたいんですよ。ラブラブチュッチュラブチュッチュベッドに、はそこまでは言ってあかんな。そこまでは、そこはやめとこうか。そこまで行くのはちょっとな、あれやね。唇を切ったのはコナミだった。そういうことなら私は反対しないよ。ま、俺たちは最初から反対してないしな。まあな。イズキはまだ納得のいった顔でもなかったが、とりあえずグループ展のメンバーに入れるのはいいわ。でも友達になるかどうかは別の話。おお、イズキちゃん、ちょっとそれはツンデレがちょっと入ったんじゃないかな。もうグループに入るイコール友達っていう考えはないんかな、イズキちゃん。もうちょいちょっと本心を出していこう。本当は友達になりたいと思ってるはずや。それはこれから話したり遊んだりしながら決めるから。うん、そうだね。一応みんな納得してくれた。あとは小鳥さんがみんなとうまくいくように精一杯フォローするだけだ。あれこれ考えるとだんだん楽しくなってくる。でもよ、ここまでしてやりたいっていうのはな。そうだな。なんだよ、お前ら俺のことをプレイボーイな男みたいに見るなよ。俺はそういうナンパとかそういうタイプじゃないんだ。どっちかって言ったら勉学に励む青少年だよ。青少年、分かったかな。好きって言ってるようなもんよね。おいお前、何攻撃に転じてきたんだよお前。いづきよお前。おいお前、自分のターンは終わりや。じゃあ涼介のターンじゃっていう感じに来るな。じゃあな。違うって。よく言うわよ、ニヤニヤしてたくせに。わ、顔出てた、顔出てた。ちょっと俺そんなにポーカーフェイスじゃなかった。マジで違うよしてないし。さっきニコ生の方でなんか更新しても画面が止まるって言った人がいますが、これは収録生放送なので YouTube にアップされます。7月15日火曜日。まあ何が言いたいかって言ったら、 YouTube にアップするんで生放送見れなくても大丈夫だよってことです。安心してくださいね。早朝に目が覚めたため、学校に着いた時刻はだいぶ早かった。まだ誰もいないのだろうな。よっしゃ、誰もいないんだったらいっそのことここで俺直伝、俺が考えたもう朝の取っ組み合い体操でもやるか。ダンダンダダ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 、ほほほほほほ。まず女の子を連れ、女の子おらん、終わり女の子とペアでやるんです。女の子とペアってことはちょっとまずい想像しちゃうんですよ。3分の2違いますよ。そんなことを思いながら教室を目指す。やっぱ一番乗りかな。あ、一番乗りだと思っていた教室には先客がいた。来たー、来た、二人きり、二人きりの教室。ちょっと夕方じゃなくて朝っていうのがちょっとなんかベタではないけど、いいぞ涼介、いけるぞ、いけるぞお前。小鳥さんだった。おはよう。早いね。来た、涼介さん。爽やかに挨拶。ポイントが高いぞ。おはよう。特に何かをしていた様子はない。黙ってただ座っていただけのように見えた。最大祭のことなんだけど、みんなに許可をもらったから、今日の放課後から話し合いに参加してもらえる？出たー。遠回しすぎるけど、これはデートの誘いです。こくり。よし、このよしって言葉にもね、ちょっと下心が見えますね、涼介さん。うん、さすがです。自分の机に向かいカバンを下して中身を机に移す。昨日の夜も学校にいたの？
来た。そっか。敵は出た？出た。言いづらそうに答える小鳥さん。出たんだ。うん。でも結局何もできなかった。戦い方わかんないから、だから逃げるくらいしかできなかった。その場を見たわけじゃないからわからないけど、でもとても危ない話に聞こえた。やっぱりイーナさんに相談した方がいいんじゃない？昨日してみた。何か言ってた？すごい焦ってた。それはまあそうだろうね。なんて言ったって敵に対してのリーサルウェポンですからね。リーサルウェポン、ファイナルウェポンって言った方がいいかもしれない。最終兵器。唯一敵と戦えるのは小鳥さんだけなんだ。その小鳥さんが戦えないとなると打つ手がなくなる。それはことなんだけども読めないです。ざまあ見ろ、ずっと小鳥さんだけに戦わせたからだ。はっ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 。その小鳥さんもな、俺が将来的には嫁にもらうからな。お前たちには何も力はないんだよ。ここの中でそう思ってしまう自分がいた。涼介マジか。危険な目に遭うのは僕たちかもしれないのに。私の武器は光る刃だったって。小鳥さんが意味のわからないことを言い出す。でもそこがいい。え、どういうこと？記憶がなくなる前の私はそういうものを出せたらしいってイーナが言ってたらしい。それはちょっと下ネタを比喩で例えたものかね。下ネタだからちょっとロマンチックに例えようと、ファンタジーに例えようとしたわけで、下ネタじゃないのかい？うんとは言わんぞ、これは。うんとは言わんぞ。これは絶対うんとは言わんぞ。光の刃は見える人と見えない人がいて、いいなりには見えなかったみたい。はは、黒いでしょ、涼介さん。裏涼介ですよ。本当に漫画みたいな能力だな。本当だよ、少年誌に載ってそうやもんな。人気漫画みたいな感じでさ、小鳥スーパーセブンみたいな。でも本当にそんなのが出せるとしたら、一回ぐらいは見てみたいものだ。小鳥さんは自分の手のひらを見つめている。昨日敵がすぐ近くにいてもそんなの出せなかった。本当に何もできなかった。それじゃあ僕たちと一緒のただの人間じゃないか。イーナさんはどうしろって？もしかして僕と付き合えって言ってくれるはずだったんですか？週末に検査するって、それまでは戦わなくていいって言ってた。そっか、デート誘い放題だな。思ったよりまともな答えが返ってきて安心する。ハハハハ、涼介イーナさんのことはまともじゃない扱いしたんやな。まあ確かに、確かに前作のイーナさんとはえらい別人になっとったもんな。イーナさんまで戦いの中で思い出せなんて考えだったら許せなかったところだ。思い出せないままだったらそこで言うのをやめる。え？うん、なんでもない。さすがに言えないか。思い出せないままだったらいいのになんて。まあ思い出せんかったら戦わんでいいってことなんかもしれんな。ただそれはちょっと黒い影に対して戦う能力がないっていう話で、いいことかって言ったらよくないんやけど、嬉しいことっちゃ嬉しいことなんかもしれないな。戦いに行かなくてもいいっていうのはデート誘い放題だからね。ん？でもそれだったらそれまでは一緒に遊べるね。うん、そうかもしれない。来た、アタックチャンス。心なしか今小鳥さんが微笑んだように見えた。一瞬のことで本当に微笑んだのかどうかわからない。もう今はいつも通りの無表情だ。まあいいか、笑顔になってもらうのはこれからなんだから。
あーこれもうちょい行こうかな、もうちょい行って時間が来たら、いやー今回はここまででしょ、ちょっと中途半端になりそうだもんね。若干日常の BGM 流れてますね、日常的な。なんかあんだけ下水涼介さんが出てきながらもこんな BGM 流れてきて、もう下水涼さんが、下水の涼介さんがね、もう帳消しになった気分ですよこれ。これが多分俺の予想じゃねえ、これでエンターとか押したら夏行きとか伊豆きあたりがなんかやるかすんだろうなって思うよな俺は。だってそんな BGM やもんこれ。この BGM が出てきたらね、もうだいたい十中八九で言うほど夏行きが何かやらかして伊豆きが突っ込むんですよ。そんなゲームだったと思うんですよ箱庭の歌。というわけでまあ今回はこの辺で、じゃあ次週はこの続きからやっていきたいと思います。ゲスの涼介さんもまだ出てくるかもしれませんのでよろしくお願いしますよ。はい、というわけで仕上げ。やっと学校終わった。じゃあ早く帰ってパソコンするぜ。今日は何しようかな。そうだ、刹那健介の動画を見よう。刹那健介の動画は俺のことをクリックしてるアカウントに飛べるぜ。俺の気持ちがスパーキー。